あの人の現在。瀬戸朝香、現在と若い頃が別人すぎる。女優として活躍している瀬戸朝香さん、井ノ原快彦さんの奥様としても有名ですよね。そんな瀬戸朝香さんですが、若い頃と別人すぎると話題になっています。一体どれほど違うのか画像で検証してみました。若い頃、スカウトの時点で誰もが認める美少女だった瀬戸朝香さん、その当時の気になる画像がこちら。かわいいの一言につきますね。中学生というだけあって幼い感じがしますが、その中にも女性らしさを兼ね備えているといった感じでしょうか。個人的に瀬戸朝香さんの口元にあるほくろに色気みたいなものを感じるのですが、若い頃のお写真だと同じ箇所にあるほくろでも印象が違って見えますね。この容姿なら自宅に来てまでスカウトされるのも納得ですね。そしてこちらの画像が注目を集めるきっかけとなったルシェリです。俳優の唐沢俊明さんと共演されています。デビュー当時の幼い感じと現在の瀬戸朝香さんが混ざったような感じですね。当時美男美女の共演として話題になりました。瀬戸朝香さんが女優として新境地を開くきっかけとなった画像がこちら。この時19歳なんです。ですが演じている役が26歳から33歳くらいの大人の女性で、しかも男に依存しないという真の強い女性という役柄を演じていらっしゃるのですが、19歳には見えないですね。余談ですが、こちらのドラマでは中井貴一さんと不倫関係になる女性を演じていますよ。現在、若い頃の瀬戸朝香さん、お綺麗だけではなく幼さも残っているような感じでしたね。10代の頃アイドル扱いだったのも納得できます。そんな瀬戸朝香さんも気づけば40代になられており、お子さんがお二人もおられるママさんでもあります。そして気になる現在、若い頃と違いすぎると話題になっているんですね。一体どのように変わってしまったのか調べたところ、激太りした、二重顎になっているなどなど気になる情報が出てきました。その画像がこちら。確かに画像で見ると体型に変化が見られますね。本当に瀬戸朝香さんと聞きたくなってしまうレベルで変わられていますが、隣に井ノ原快彦さんがいらっしゃるので間違いなく瀬戸朝香さんです。しかしこちらの画像は2016年のものでした。まだまだ育児に追われお忙しい上、ちょうど息子さんのお受験中ということもあり、ストレスもすごかったのではないかと思います。2018年の時点ではすでに体型も戻っておられていますので、さすが女優さんといった感じです。2021年現在の瀬戸朝香さんがこちらです。全くお変わりがないと言えるほど若い頃と変わりませんね。あまりのお変わりのなさに話題になったほどです。ただ独身時代と比べると現在の方が雰囲気がふわーっとした柔らかい感じになった気がします。現在は女優業だけでなくご自身のジュエリーブランドも立ち上げられるなど多方面で活躍されています。